から明日いい送球は書いたのアウトだ。辰巳選手は今ちょっと手当てを受けているというアナウンスがありました。ここでちょっと顔面を打ってしまったようでちょっとね流血もしていました。ちょっとねスライディングが顔打ってますもんね。来る可能性はあると思いますが、あ、今出てきましたね。まあ、口のあたりあるいはちょっとこう鼻の上の方もちょっと血が先ほど出ていましたが問題はなさそうです。あでも回が本当にあのバッター辰巳ライトへ辰巳乗っていったか。辰巳の当たりはライトスタンドスリーラン1点差です。捉えた辰巳4対3。先ほどは盗塁失敗で顔は流血をしていますがその中で気合の一発辰巳のスリーラン4対3。すぐさまイーグルス1点差に詰め寄りました。辰巳の今季第2号のホームラン。捉えました。あるよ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 。このスライダーですか。スライダーです。一番軌道が合う、と言った、はい、だからやっぱりコースを間違えるとこうやって下からバットが入ってくるんで、一番軌道が合うんですね。もうとにかく綺麗なスイングでしたもんね、はい。